さんこんにちは、かっちゃんです。悪夢やということで、今日は調味料につけるだけで悪魔的な美味しさになる悪魔シリーズということで、今日はえのきを漬け込みながら悪魔の漬けえのきを作っていきたいと思います。それでは早速作っていきましょう。えのきの根元1センチ程度、石突きを切り落とし、軸の部分を食べやすい大きさにほぐしながら耐熱容器に入れ、ラップをして600ワットの電子レンジで2分加熱していきます。はい、ではえのきを加熱し終えたら、一旦えのきを取り出して砂糖大さじ1、みりん大さじ3を加え、600ワットの電子レンジで50秒加熱し、アルコールを飛ばして砂糖を溶かし合わせたら、コチュジャン大さじ1。コチュジャンは大さじ1で結構ピリッとするので、辛いものが苦手な場合は大さじ2分の1で作ってみてください。醤油大さじ1、ケチャップ大さじ1、ごま油大さじ1、水大さじ3、いりごま大さじ2、すりおろしにんにく小さじ1、あと細ネギ2本を細かめに小口切りしたら加え混ぜていきます。調味料を合わせたら、加熱しておいたえのきを加えていきます。こうちょっと全体にね、タレをつけるような感じで入れてってください。はい、では調味料にえのきを入れたら蓋をして、冷蔵庫で1時間から2時間ほど漬け込んでいきます。はい、では1時間から2時間ほど漬けて味がしっかり染み込んだら、悪魔の漬けえのきの完成です。出来上がって3日目くらいまではそのまま置いといても、そんなにね味濃くなったりしないんですけど、それ以上保存しておく場合はこの漬け汁を切りながら保存してみてください。でこのまま食べてもいいですし、ほんとシンプルにこの漬け汁をご飯にかけて、このまま漬け込んだえのきを上にのせていきます。では上からもこのタレをかけて、あとお好みで卵黄を落としながら食べてみてください。はい、ではこんな感じで漬けえのき丼の完成です。ではあともう一品おすすめの食べ方なんですけど、これもえのきと一緒にこう漬けだれつけながら食べると漬けだれなくなっちゃうんですけど、結構ね漬けだれいっぱい目にあるので、今日は鶏もも肉ちょっとねお値打ちに変えたのでもも肉使っていきます。胸肉お好みの方は胸肉で作ってみてください。では食べやすい大きさにぶつ切りしていきます。鶏肉を切り終えたら、酒大さじ1、塩コショウ少々を加え全体に揉み込み、10分置いていきます。10分漬け込んだら、片栗粉大さじ2を加え全体に片栗粉をまぶしていきます。片栗粉をまぶしたら、フライパンにサラダ油大さじ2を加え、フライパンと油を温めたら、片栗粉をまぶした鶏肉の皮目を下にしてフライパンに並べていきます。2分から2分30秒ほどで底が固まってこんがり焼き色ついてきたら返していきます。はい、では鶏肉を返したら蓋をして、弱めの中火から中火で蒸し焼きしていきます。はい、では今2分加熱して、底もこんがり焼き色がついて鶏肉に火が通ってきたら OK なので、油をきれいに拭き取って、今日は切ってないんですけど、この切ったタレ、これがねすごく美味しいヤンニョムソースのような感じで使えるので、タレを加えて鶏肉に絡めていきます。
きね入れたいときはえのきも一緒に入れて炒めても美味しく食べれます。では水分が飛んで全体にタレが絡んだら完成なので、あとはお皿に盛り付けていきましょう。ナッツやごまをかけたい場合は後から追加でかけてみてください。 OK。はい、ではこんな感じで止まらなくなるような悪魔的美味しさ、悪魔の漬けえのきと漬けえのきを使った簡単ヤンニョムチキンと漬けえのき丼の完成です。はい、じゃあ今こんな感じにできました。はい、では今回は調味料につけるだけ悪魔の漬けえのきを作ってみました。それでは本日はスタイルバランス完熟パインサワーテイストで乾杯。乾杯。くー、休館日。じゃあ早速いただきましょう。最近悪魔の漬けシリーズいろいろやってるんですけど、玉ねぎとかもね、ほんとすごくたくさんの方参考にしていただいてありがとうございます。今回は割に年中買いやすい、かつこう食感がすごく美味しいえのきを悪魔の漬けにしてみました。じゃあまずね、そのままいただきましょう。いただきます。これは悪魔だわ。えのきの石突きの部分だけ落として、ちょっとこう軸をまとまりにしてほぐすことによって塊でこう調味料につけれるので、食べる時にすごく食べやすく、少しこう束にした方がこのえのきのね食感がすごく美味しく仕上がってます。で今回のタレはコチュジャンをしっかりと効かせて、ピリッと辛みがある中にもケチャップや砂糖の甘みや旨みがグッと効いたタレで、イメージはなんかよく YouTube とかにえのきをすごい ASMR とかいっぱい大食いしたりいるじゃないですか。あんな感じのイメージで作りました。このなんかヤンニョムダレみたいなのってすごくえのきに合うので、ほんとえのきなんですけど、これでもうねご飯のおかずになったりとか、お酒のおつまみになるような味付けになってます。コチュジャン大さじ1でピリッと辛みがあるので、辛いのが苦手な方は大さじ2分の1で作ったりとか、ヤンニョムって何よってね、ちょっとヤンニョムソースって何よって思われる方は、ケチャップなしで醤油大さじ2にして、そこにコチュジャン入れてこうピリ辛和風ダレみたいにしても美味しいので、結構えのき一束で簡単に作れるので、いろんな味付けにして食べてもこういろんなね味わいを楽しみながら食べるかなと思います。じゃあこのねご飯いきましょう。あーもう絶対美味しいよね。優勝。あ、これはね、間違いないやつ。ほんと1時間から2時間くらいでしっかり味が染み込んでくれるので、こうやってご飯の上に乗せて丼にするだけでもすごく美味しく食べれます。でこの分量で一束で結構ねすぐなくなっちゃうんですけど、ずっと調味料につけてると味濃くなってくるので、様子見ながらタレ切ったり、このタレだけねご飯にかけてもすごく美味しいので、味が濃くならないようにそこだけちょっと様子見ながら調節してみてください。じゃあこのねチキンもいってみましょう。うん、まあ、いわゆるヤンニョムソースみたいな感じで、こうやって鶏肉に絡めてヤンニョムチキンにしたりとか、ちょっとこうカロリー気になる方は白滝とかにこのソースあえて、一緒にえのきもあえて、なんかビビン麺風にして食べても、残ったタレも美味しく食べつつ、えのきなので罪悪感なく美味しく食べれると思います。あーやばい、このえのきねほんと美味しい。もう無限に食べれる。ほんとえのき一袋つけてもあっという間になくなるくらいめちゃくちゃ美味しいです。うん、はい、ということで今日は調味料につけるだけ悪魔の漬けえのきを作ってみた動画でした。
コチュジャンを効かせてピリッとしたヤンニョムソースのような漬けだれがえのきとよく合った味付けで、このえのきのねコリッコリッとした食感と辛さの中にも甘みのある感じが止まらなくなるようなすごく美味しいレシピだと思います。タレがねすごく美味しいので、いろんな料理に使ったり、ほんとねご飯にシンプルにかけて食べたり、ちょっと辛さが苦手な方はコチュジャンの量を減らしたりとか、少しこう応用効かせながらすごく美味しく簡単に作れるレシピだと思いますので、気になる人で作ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。この動画が美味しそうだなと思った方はグッドボタン、レシピ動画も更新してますのでチャンネル登録もよろしくお願いします。シャバダバイえのき。米とビールと肉に合う。